今朝の山陰地方は冬型の気圧配置となり、湿った空気の影響で所により雨や雪となりました。最低気温は鳥取で4度、松江で 5.8 度で、冷たい風が吹きつけていたため、多くの人が暖かい服装に身を包んでいました。カイロを腰と靴の中から着ています。ウェザーニューズによりますと、今日午後は一旦雨や雪が収まりますが、今夜から明日の朝にかけて、平野部でも雪が降るところがあるということです。